とったらもう、47分も行っちゃいましたね。いや、7時9分で熱海行きでね、これだったら乗り換えなしでそのまんまもう行けちゃうってことなんでね、これで行っちゃいましょう。熱海まで乗り通すってすごいな。あ、別に乗り通してもいいんか、フリーキップやで、ね、そう、豊橋駅はあの折り返しの列車も多い兼ね合いで発着番線はかなりばらけますんで、それはね気をつけないといけません。まあ、その点ね、名鉄はね分かりやすいんですけどね、なぜあの一面線しかないですからね、あれは結局あの利便性を考えてのことなのかもしれませんね、知らんけど。さあ、ということでね、やってきました。何がすごいって豊橋って冷静に考えたら米原から熱海まで乗り換えなしで行けるんですね。すごいですね。で、向こうには新快速、大垣式のね、新快速止まってますよってことです。で、まあいつものこと坪屋さんのね、お弁当買ったんで、時間もあるし、そうですね、今回は新幹線の車内でもないですけど、うわぁ、大変だ、補正作業、補修作業も大変ですね。うわぁ、まあ、ここ屋根ついてるんでいいですけどね。よし、じゃとりあえず朝道が来るまでのんびり食べてようと思います。いやいいですね。今日はね、今回はね、坪屋さんのスケロクにしました。ですからお稲荷さんの他にね、巻き寿司も入っとるタイプですね。それがいいですね。やっぱり袋とかしまっとかんと風がすごいんで気をつけないといけませんね。で、これが折り返し前原駅になるわけですね。えぐいな、しかし実は豊橋って鉄道移動に本当に便利ですよね。あ、そうで、これがね、ちょっと紅生姜が入っとって、これがね、坪屋さんのスケロクってこんな細巻きになってるんですね。かんぴょうの細巻きなんだ。面白いですね。普通太巻きが多いですもんね。結構早いうちにやってくるんですよ。まあ、ここは何せホームの番数が多いですからね。まあ、この入ってきたのがおお、もう熱海行きになってるわ。あ、いいですね、熱海行き。この列車で、熱海に向かっていこうと思います。まあ、先にちょっとご飯食べようかな。まあ、車内も水はなさそうですけどね、こんな感じなんで。まあ、まだ発車まで15分、以上ありますからね。さあ、ということでね、美味しくいただいてきましたけどね、白い車が置いておくしますけど、いや、あのね、風が強いもんでね、飛ばされそうだったんで、慌ててね、抑えながら撮ってましたよってことで、もうね、惜しかったです。で、このね、前原行きはね、この優雅な転換するシートに対して、静岡方面はお得意のザ・ロングシートっていうね、相変わらず、格差が凄まじいです。ということで、豊橋から約2時間ね、経ちまして、今、静岡駅ね、まで来ましたけどね、まだまだ遠いですね。こっからね、あと、2駅、3駅か。東静岡、草薙で、清水ですね、清水駅まで行こうと思います。これね、ちょっと、休憩時間、ね、10分ぐらい、停車時間があったんで、その間にね、腰を伸ばして、とかしないとね、
しんどい。やっぱね、ロングシートで、乗りっぱなしはね、まあまあ素晴らしい。そんなホームラインの現場でもあるんですね。うなぎパイとかも好きですね。しかし本当静岡は横に長いですよね。三重県はね、南北にすごく長いですけど、本当、長いところです。ちょっと腰も伸ばし終わったし、清水まであと何分かかな、まあ、出ますから2時間以上かかるんでね。9分出て、ここ7分出てくるんだから、まあ、ここから多分10分ぐらいかかるでしょうから、まあ、2時間10分か、ね。名古屋から火の鳥で大阪切るでっていうぐらいの、時間ですよね。新幹線やったら多分東京に余裕ですけどね。すごいな。まあまあ距離もありますからね。そこなんで、連結してないね。あ、こんなとこに牛そばもあるんだ。あ、前の方に座っといてやるやったら、撮影とかしてなければ、パッと食っていくっていう手もありましたね。ね、豊橋。これは連結を外したのかな。今から連結するのかな。前の方混んでるね。いやー、こっちに来る。あとね、あ、いいや、あれは清水ついてからにしよう。さあ、残り2駅乗り込んできますか。